いや、愛してるよ。それは不思議な塔で繰り広げられる怪物と少年の物語。この塔に閉じ込められた。危ないな。誰だお前は。僕は俺はナイトコ美しいものはやめられないわ。ア。私はフリートと申します。君が殺したんだよ。相変わらず女の子みたいなことを言うな。お前ついてくるのか。絶対に許さない。おい逃げるぞ。あらあら、ひどい獣臭がすると思ったら随分と醜いお客様だこと。さよう、アストライア。思い出して君の過去の罪。このパーティー会場で絶対丈夫。幸せでない者は殺される。明日また一緒に四つ葉のクローバーを探しに行ってくれる？いいよ、たくさん見つけよう。お前の病気が早く治ることを祈って。ボリュームのある謎解き、幻想的な世界観とイラスト、すべてが衝撃のマルチエンディング。初心者にも優しい。僕がいるよ。迷える怪物が迷い込んだと。迎えたその結末は、暴かれた怪物の真の姿少を。年の過去と罪と。謎解き探索ホラー風アドベンチャーゲームアストライヤー。